かなりだと思いますけど。だってこんなそこまで痛がってることなかったですよ。そうですね、足とかはありましたけどね。でも手を置いてるだけでしたからね、置く時点で痛いってなってたから。やばい。しかもいきなりじゃないですからね、今日いろいろやった上で、でもまだこんなに痛いっていう、ね、よっぽどですよ。かなり緩んでるはずなんですよ、この他のこといろいろ周りもやってるんで、うん、それでもこれだけ痛いって最初に触ってたらもう救急車みたいな本当に大騒ぎじゃないですか、っていうレベルですよね。これぐらい。こっちの方がやばかったですね。うん、そりゃそうだと思います。でも前もいつもやっぱり肩こっちが上がってるんですよ。だからこっちの方がより硬いっていうのはいつもそうです。あ、だから これでしたよ、さっきこれぐらいですよね、うん、ちょい痛かったですよ、うん、まあ、これで、まあ、ちょっと痛いなぐらいだったら、まあ、前回と同じぐらいって感じですかね、うん、まあ、いつも痛いところではね、ママさんあるので、この腕の付け根とかはね、そうですね。でもまあここら辺はで、まあ、今普通にできてるんで、そうですね、痛い、痛い、まあ痛いけど、でもまあまあ痛いってぐらいじゃないですか、はい、これぐらいだったらまあまあ前とそんなに変わんないけど、結構ですね、かなり痛いですね、はい、痛い痛い、これも軽いですよ。やったのでこっちが多少でも変わってくれてると言いますけど、はい、軽くいただきます。痛い痛い痛い。あ、でもさっきみたいな、さっきみたいなことではない、バカみたいな痛さではないです。なんとか耐えられそうだ、はい、はい、ちょっとやっててみましょうか。無理ない範囲でやりますから。あ、平気平気、はい、力抜きましょう。力入れちゃうと痛いから、引き離ってして、はあ、大丈夫じゃないですか。大丈夫です、うん、ね、じゃあ逆にこれぐらいの感じ、これくらいだったら大丈夫ですよね、緩めながらだったら全然、はい、はい、これ一番痛がってるじゃないですか、うん、脇なんですね、腰と脇つながってるから、あ、うん、腰もそうだけど脇の方から来てた様子なのかもしで、
どうですかね。全然大丈夫です。体調不良と病院みたい。で、いけそう。大丈夫ですね。うん、少し痛い。痛いけど、うんうん。これもやっぱやっとかないと。痛い軽めなんですけどね。あ、めっちゃ力入っちゃいますね。すごい。そう、最近痛いなって、はい、うん、今一応肩もここで下がりましたもんね。うん、さっきより伸びるっていうか動き入れてきましたね。このスリッパさも減りましたかね。これで、あの最初言ってた特に肩首残り1巻、うん、痛み巻っていうのが減ったと思うんで、はい、ちょっと座ってもらって様子見てもらっていいですか。はい、はい、座ってください。はい、ちょっと肩首を動かしてもらって、はい、最初の、まあ、痛みとか凝ってた気になる感じで、あ、まず困らなかったですね。あ、はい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 、困らなかったし、なんか、はい、人間の皮膚っていう感覚がなかったんですけど、はいはい、今ちゃんと皮膚です、はい、皮膚になってし回ってる。あ、そう、はい、なりました。動きも良くなって、はい、肩楽になりました。首となりましたね。やっぱ背中になんか一枚鉄板が入ってる、はい、うん、はいはいでしたね、はい、なんか固定されてて動けないみたいな感覚だったんですけど、はいはいはい、取れましたかね。取れました。だいぶ、はい、そうですね、背中も、まあ、鉄板じゃなくなって、はいはい、ちゃんと人の、まあ、はい、皮膚柔らかさが、ね、そうですね、出てます。まあ、まだね硬さも残ってはいるんですが、はい、少なくてもこう指が入んないみたいな、うん、内緒のもう本当にガチガチっていう状態はもうなくなって、首なんかもこうしてもね、はい、あの余裕がある感じで、最初首触った時もなんだろう、バチってカッ、固ま、本当にね固まってるっていう感じで指が入らないし、はい、あからさまに痛そうっていう感じだったんですけど、うん、今だとこう、まあ、まだね少し痛いところもあるんですけど、はい、まあ、押せるし、まあ、動かせるしぐらいな感じですよね。はい、はい、塊叩きますね。じゃあ、はい、そっちに離してもいいですか。すみません、はい、失礼します。様でした。ちょっと背中を丸くなっちゃってるのを伸ばしますね。うん、上上げますね。これもすごい脇がやっぱり硬いから行きづらい感じありますけどね。あ、痛い。い痛い。この体勢からこれでも結構。ピタッとつけてグッと寄せるみたいな、うん、これも肩甲骨寄せてくれます。痛そう。やれてない人痛いですけど、はい、壁使わなくてもできるんで、はい、ちょっと手軽かなっていう、はい、はい、お疲れ様でした。はい、ありがとうございます。立ってみてどうですか、改めて。楽です、上半身。ああ、よかったです。お疲れ様でした。お疲れ様です。ご視聴ありがとうございました。この動画が良かったらチャンネル登録とグッドボタンお願いいたします。 See you.